これが中国のフィギュアクオリティだ。ジョイトイ、スチールボーンメカフィギュア、サクッとレビュー。あらあら、今度はお人形ごっこですか？お人形を言わないでください。フィギュアです、フィギュア。バングッドで発売予告されていて、プレオーダーになるやいなやで頼んじゃいましたよ。この手の商品って、サイトの写真と現物とが著しく異なる場合もあるんですよね。そうなんです。なので少し不安でもありましたが、いざ現物が届いて中身を見たとき、正直ホッとしました。結構ずっしりとしたパッケージ。英語はともかく、中国語で書いてあることは、全く意味がわかりません。25分の1スケール。中国のことです。実際に、このようなロボットがあってもおかしくない。いやいや、さすがにないでしょ。だって、ほら、ドローンだって作っちゃう国ですよ。一応軍事大国でもありますし。一応かよ。もうすでにあるかもしれません。これから箱を開けて中身を見てみるわけですが、そのクオリティには脱帽です。そんなにすごいんですか？これは期待。バカーン。おお、なかなかにかっこいいです。普通に立つんですね。感心しました。何がすごいって、まずこの塗装、いい感じに砂漠で汚れちゃった感が出てます。なんか違う方向に力を入れてしまったらポキッと折ってしまいそう。関節によってはカチカチとした手応えがあったり。なんということでしょう。指まで動いてしまうんですね。指はスルスルと動く感じ。そうですね、武器とか持ちますからね。体のあちこちに装甲がついていますね。これらの装甲も取り外しができます。あちこちに開いてる丸い穴は共通で、パーツを付け外しできたりもします。そして、見てくださいよ、この足回り。人間のそれとは全く異なる構造。一体どうなっているんですか？これがかなり多彩に動くので、結構ちゃんと立ってくれるってことですね。またまた。で、股関節も動くんですか？動きます、動いちゃいます。足首も動きますし、腰も動きます。すげえ。体の重心を考えながら各関節を動かす。なんか楽しい。肩のところは妙に硬いですね。いずれ馴染んでくるでしょうか。本当に普通に立ちそうですね。いやー、すごいっす。マジかっけーす。こういうロボットには付き物な操縦席ちゃんとあったりします。操縦席は至ってシンプルなんですね。これはロボット本体と言えばよかったのでしょうか。それだけじゃなく、他にもいろいろ入っていました。マニュアルみたいなものだと思いますが、中国語で長々とうんちくも書かれていて、何のことだかさっぱりわからなかったり。さらにパカーン。何でしょうね。装備オプション。いろいろ入ってますね。なんか不思議な質感。マシンガンみたいなものっぽいですね。分解して装着させたりもできるみたいですよ。これは一体。ふむ。さっぱりわからん。後でマニュアルとにらめっこしましょう。同じものが2つあります。こちらも2つ。手榴弾っぽいですね。これは何でしょう。四つ足歩行ロボット？ライフルですね。これもわかんないや。機関銃っぽい。硬質プラスチックでできています。そして人。まあ確かに人ですけども、このフィギュアもかなり精巧にできています。関節が動いて、こちらもポーズが作れたりしそう。気をつけないと絶対なくしそう。こういう小さなやつは関節の予備でしょうか。これなんて関節なのかもわかんないです。これはわかる。銃器類。お薬箱。どれも気をつけて扱わないとなくしてしまいそうなものばかりでした。ピストルを持たせてみたり。こんなところにホルダーが。しかもピストルをちゃんとしまえるというね。こういうの、なんていうかわからないの。何かはわからなくてもかっこいいのだけはわかる。さっきのわからなかったパーツは
パッケージ見てわかりました。わからないやつだらけですけどね。手榴弾はここ左右対称に引っ掛けて取り付けます。これは何か排気口みたいな役割のものでしょうか。こちらも左右対称。ライフルのこの部分も付け外しできます。外したパーツは付け替えたりもできます。サイレンサー、ここも外せます。ちょっと硬かった。折ってしまうかと少し心配になってました。サイレンサーかと思っていたパーツは機関銃のホルダーになったり。ここも可動とか、ほんと芸が細かい。密を避けてこまめに換気。機関銃を持っていただきましょう。指も腕の関節もなんだかんだでいろいろ動かせるからすごい。持たせるならちゃんと構えさせたいですね。持たせていない武器は装着させちゃいましょうか。パッケージと同じポーズ、出来上がり。いやかっこいいですね。これはパッケージの裏側と同じ装備構成。ほんと、ちゃんと立つし、ちゃんとバランス取ってる感があっていいですね。パイロットも乗せておきましょうかね。コックピットがこうして開くところが、しびれます。男の子ってほんとこういうの、好きだよね。思いっきりおっさんですけどね。で、閉じるんかい。ちゃんと乗っちゃう。すごい。あ、首も動きます。ここまで精巧に作られたアクションフィギュア、もうすごいとしか言いようがありませんでした。単にポーズなり作って棚に飾っておくというのももったいない気がしますね。なのでまたバラして箱にしまってみました。おいおい、ジョイトイスチールボーンシリーズはバングッドにあります。コレクションしてみるのも良さげですね。かなりの種類がありますよ。コンプリートは諦めましょうね。ご視聴ありがとうございました。